ちびたん、ちび、そろそろ家帰ろうか。外雨やんだよ。もう外雨やんだ。もう体も乾いたでしょ。家帰ろっか、そろそろ。痛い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 。ちびの爪痛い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 。そろそろ帰らない？ずっとここではいられないよ。ね。雨降ってたから入れてあげたんだからね。帰る？帰るね。やりたくないの？見させてあげたいけどね。癖になっちゃうから。癖になっちゃうから。君は。癖になっちゃうからな。可愛いけどね。忍者怒んないからね。忍者怒んないからいいけど。あら。帰んないの？今日はね、ママいないもんね。お仕事だもんね、ママね。寂しいか？寂しかった？そうなの？痛い。ちび。まあいいや。ね。忍者が怒んないから。じゃあもうちょっと遊んできな。ね。もうちょっといていいよ、じゃあ。ね。そうだな。あと1時間ぐらいしたらママ帰ってくるんじゃない？ 1 時間ぐらいしたら。ね。はい。はい。じゃあもうちょっといていいよ。ね、もうちょっといていい。はい、よかったね。はい、よかったね。じゃあもうちょっとしたら帰ろうね。